で、この孤児の贖いは最終的には上、神、教会、国家、歴史ではなく集団行動からもたらされなくてはならないと。孤児はどこかの時点でそういった過ちを犯した権力者に見切りをつけ、自分で自分の人生をコントロールするようになりますと。それを実行した時に反逆者となります。反逆者となった孤児は正義のために力を尽くし、抑圧された人々、傷を負った人々、苦しんでいる人々にみんなで力を合わせようって呼びかけます。普遍的な真実だからそうするのではなく、心の声がそうするように命じていると。この世には絶対的で客観的な真理など存在しないって気づいた反逆者は、相対的で主観的な真理を支持するようになります。互いに対する思いやりを通じて生まれたものだけが意味と呼ばれるものになる。で、この孤児のアーキタイプが授けてくれるギフトは、その依存からの解放と、そうですね、完璧なものじゃないって分かったから離れられるんですね、はいはい、で、自立した上で相互依存っていう生き方だと。その力を手にすれば外部の権力者に頼るどころか、自分や他人を助ける術を学ぶことができる。そこからようやく離れられるってことですね、はい、この孤児の部分が成長していく上での課題は、他人と結束する術を学ぶことであり、うまくいけば権力者に逆らいながら命の糧を与え合って互いを慈しむ術を身につけることもできると。そもそもこの孤児っていうのはやっぱり疑いが強いので、はい、差し伸べられた手に激しい抵抗を示すと、はい、はい、はために救済を願っているように見え、まあ、孤児そうですね、うん、なんか傷ついたみたいな、はい、で困ってるのかなみたいに願っているように見え、本人も救われたいって思っているはずなのに、めったにそうした援助は受け入れようとしないと。口では助けてほしいって言ってるかもしれないが、ただしみたいな言葉遊びが始まってしまうと。施設にせよ人にせよ力になってくれるかもしれないって、こうやって手を差し伸べてきてくれた人にも欠点を並べ立てることがあると。完璧じゃないところ。ああ、なるほどねお前に本当に救えるのかって話ですよ ねどの立場で言ってるって、ごめんなさいごめんなさい、はいはい、まあ、それが孤児ですって話じゃないですか。すいません、はい、そういうとこですね、はい、幼子であれば自分を救い出して安全な場所に用意してくれるような、そうした保護者的なものに救いを求めるが、大抵の孤児は幼子の段階を離れたばっかりなので、個人や組織を信頼するのは残酷な方法で騙してもらいたいと頼みに行くようなものだと感じている、はいはい、要は思い通り騙すんだよねって思って行って騙されたら、ほら思った通りみたいな、うんうんうん、シニカルな感じですね、はい、この成長という意味では、孤児の段階は子供が親に依存した暮らしに背を向け、兄弟や友人たちを頼りにし始める時期を指していますと。反抗期ですね。なるほどそれは健全な家庭で育った子供にも言えることで、親を辛辣に批判することはなくても、独断的、厳格、融通が効かないとか的外れなことを言うみたいな、親の欠点に気づき、それを記憶に留めるようになると、はい、まあそっか、そうやって子供は成長していくのか、はいはい、うん、しょうがない。その反抗期の子供たちで社会に反抗したりするじゃないですか。尾崎豊ですよねそうですね、あの世界観じゃないですか。でも先生は結構ちゃんと生徒のことを、まあ嫌なやつもいるけど、はい、確かに。で、そのちゃんと見てる先生たちでさえ、はい、完璧ではないわけじゃないですか。だって人間だもの、はいはい、だから時には矛盾したことを言ったりするから、この人は信用できないってなる状態ですよね。つまり反抗期ですよねはいはい、これを政治的に考えると、はい、この孤児の段階の人たちというか、孤児の段階は、はい、抑圧された人々と自らを同化させ、一致団結した行動に解決策を見出す能力を育むと。同時に権力や権威を持った人に対する不信感がマックスに達する時期だと、うん、人々を助けるために何ができるかという現実的な問題に関心を持つようになり、
教育面では権威に疑問を抱き、他人の意見を批評する能力が芽生える時期にあたると。ここの人生においてはアウトサイダーとして生きる時期とも言えると。孤児の活動が活発になると社会や組織が問題を抱え、人々に甚大な被害をもたらしているっていうのが見えるようになってくる、はい、そうすると初めはこの自分の無力感で行動を起こすことができないが、結果的に何らかの行動を起こすっていう時は集団行動になった時であり、はい、自分一人は無力な存在であっても集団になれば力を発揮できるかもしれない、それが可能だって判断すると自分と同じような人たちを見つけて力を合わせるようになりますと。最終的に孤児が学ぶのは、他人に犠牲を強いる行為や人間の限界から目をそらさずに、それによってもたらされる痛みを十分に味わいながら力を手に入れるということだと。そうすれば私たちは、解放され、力を合わせてより良い世界を築いていけるようになると。孤児が自分たちがやらずに誰がやるって立ち上がると、はい、これ学びの方向ですね。ただこの孤児、自分で自分を孤児にすると書いてあるんですけど、はい、まあ、高いレベルに達していない孤児は、はい、この他人に裏切られたことが原因で、健全とは言えない懐疑心を抱き、自分の希望や夢にも背を向けてしまうことがあると。心の奥で身の程知らずの夢や希望だったのだから、まあ失望するのが当たり前なのだと思っているからだと。結果的に好きでもない仕事に甘んじたり、自分を大切にしてくれない恋人や友人に我慢したり、それ以外にも様々な手段を講じて自分の夢をごくわずかな可能性しか感じれないものに限定してしまうことがあると。これもちょっとなんかアドラーっぽいですよね。はい、あれなんかこのもう、はい、初めからできないって思っておけば、はい、できない夢が現実になったことで、はい、ほら言った通りじゃん、はい、で傷つくこともない、はい、ラッキーな生活ですよね。ラッキーなのかどうかは分かんないですけど、ね、なのかどうかは分かんないですけど、はい、ここで思い出してほしいのは、強い信念と想像力と懸命の努力があればやってやれないことはない、はい、っていう幼子時代のこの無邪気な感じ、はい、この幼子の体現相互に孤児が反発するということだと、まあ、成長した段階ですからね、はい、幼子に人生を支配されると私たちは楽観主義に傾き非現実的になりがち、確かに、はいはい、が孤児に日々の暮らしを支配されると必要以上に悲観的になり、本気で望んでいるものに挑戦しようっていう意欲すら失ってしまうことがあると。挑戦したとしてもどうせ欲しいものは手に入らないという思い込みが強すぎるせいで、自分で書いた脚本通りに行動するために自分からチャンスを不意にしてしまうと。例えば例を挙げると、この孤児は自分で人生をコントロールしているという感覚を高めるためだけに、わざと相手が拒絶したくなるような行動を取ることがあると。落胆、拒絶や放置は避けられないと信じているせいで、先手を打っておけば少しは気分が良くなるように思えるからだと。希望を持てない状況から抜け出せずにいるときに、幼子が一生懸命働いていれば他の誰かが変化を起こしてくれるって、はい、幼子は信じている、はい、で疑わないのに対し、はい、孤児はもうたくさんだ、はい、で横で吐き捨てると、はい、うまくいけばその場を去ってアウトサイダーや反逆者と手を結ぶのだが、最悪の場合は活動するのをやめその場にとどまり、希望とは無縁の日々を送る。私たちの中にいる孤児は相対的な視点から常に隣の芝生は青いと考えるだけだと。楽園どころか自由すら求めようとせず、徐々に広さと快適さを増していくだけの檻で暮らしていければいいやって考える。本当に好きな仕事に就けるとは思ってないので、職探しをするとしたら
これ以上自尊心を傷つけられたくないとか、阻害されたくないとか、そういった理由が考えられる。心から幸福に浸れるような愛情生活が手に入るとは思っていないが、少なくとも積極的に虐待することがないパートナーを見つけようとはすると。ただし本物の幸福は期待していないので、我慢して譲った部分は買い物とか、はい、こっちで別のものでそれを満たそうとしますと、はい、なんていうこの孤児の人たちで、この孤児の人生に支配されると本来の価値観が表面化してしまうこともあると。このジェームズ・ヒルマンという学者はですね、裏切りと題する論文の中で自身の体験、特に友情、恋愛、結婚における関係が破綻していく最中の体験を踏まえてこう語っていますと。最も卑劣でいやらしい部分がいきなり表面に現れ、他の人間のものだったはずの盲目的で浅ましい態度をとり、それまでのものとは矛盾する価値体系で行動を正当化している自分に気づかされる。本性をむき出しにされ、内なる敵に引き渡されてしまったのだ。この孤児に偽りのペルソナ、仮面を育むことになるような傷を負わせるのを避け、心の奥底にいる本来の自分を表に出すのは自己防衛的な行動と言えると。ヒルマンは自分への裏切りは本質的なもの、自我にとってはなくならなくてはならない大切なものを裏切る行為である。ただしそれは自分の苦しみを一身に引き受け、どれほどの傷を負うことになっても自分のあるべき姿になるためなのだと結論付けていますと。皮肉なことに、苦痛から逃れようとして本物ではない偽りの人生を送っているとますます見捨てられ、傷を負い幻滅を味わってしまう。本質的にはその時点で自分自身に背を向けてしまったことになると。まあ、孤児が出てくるのは別にいいんですね。まあ、成長の段階ですからね。って話ですよね。幼子でいて、はい、成長すると、幼子から成長すると孤児に行くわけですよね。はい。はい。で、ずっとそこに留まってると良くないけど。はい。はい。成長の一つの段階みたいな話ですよね。でね、まあ、この孤児が孤児をこじらせていくと、はい、極端に走りますと、はい、自分自身に背を向ける頃には孤児の活性化は手に負えないところまで進んでいくと。多くの人はこの孤児の強烈なところをほとんど表に出さないようにしているが、それは偽りの自己を生きている人々、慣例通りに振る舞ってうまく溶け込んでいることが多いせいだと。なるほど。そこに気づいて、はい、それを抑圧してる人もいるってことですね。まあ大抵の人はってことじゃないですか。そうですね、はい、ただまあそのなんて言うんでしょう、自分自身にせよ、そっか、孤児の部分をちゃんと表現できる人は、はい、いいのか、なんて言うんでしょう、これが自分だって認められていて、はいはい、どうせとかもなく、はいはい、あるっていうことも認められる、はい、いいとできない人のことなのかな。その自分自身に孤児のまま、はいはい、偽りの自己を生きている人々は慣例通りに振る舞い世の中に うまく溶け込んでいる人が多いと。そういう人々は往々にして類型的で薄っぺらに見えるもので、少々神経質だという印象を与える人もいると。だとしても見かけはごく普通なので、警戒心を抱かれたり病的な人間に見なされたりすることはない。彼らは偽りの人生や偽りの愛情に甘んじて生きており、本物の満足感の代わりに消費行動とか愚かな野心で気を紛らわせることもある、はい、こういう人々は根本的にこれが自分だっていう感覚が欠けている。胸にぽっかりと穴が開いたような気分を味わっていても不思議はない。彼らは精神的に飢餓状態にあるために、あなたにふさわしいマウスウォッシュを使ってあなたにふさわしい車に乗らなければ尊敬や愛情を勝ち取ることはできませんよっていう広告には簡単に受け入れてしまうと。恋人も仕事も家も自分の心を満たしてくれるという理由からではなく、た
ただ単に自分にふさわしいものを手に入れたいという理由で選ばれる。根本的に子供のような存在で、その時々の文化で価値を認められそうなものを追従することによって喜びを得て人から愛されようとすると、彼らは相手にふさわしい男性像、女性像、労働者、友人としての役割を演じ、自分自身そのものを演じることも珍しくないと。珍しくない、自分自身を演じることは珍しくないってことは演じてないってことなんですかね。演じてるってことじゃないですか。珍しくない、珍しいではないじゃないですか。あ、そっかそっか、珍しくない。なるほど。この二重否定って難しいんですよね。ごめんなさい、はい、これは個人のままでいることは、はい、結局全部を偽ってるよって話ですよね。うん、無力感があって、はい、もうどうせこんなところだって言って、もう社会だとか恋人だとか友達とかに自分の意思というよりは全部合わせにいってるみたいな、自分の満足を満たすためではなく、ただまあこの個人の人たちが今ここにあるこの自立心とか共感とかがギフトって書いてあるのは、傷を負った経験があって分かってるがゆえ、自立しなければっていう思いはある、はい、けど、まあ、現実主義なので理想は見ないから、まあこんなところだろうじゃないですか。あ、偽りの現実っぽいとこですよね。偽りのというか、まあなんて言うんでしょう、うんと、ま、だから周りに自分の人生、アドラー的に言うと自分の人生じゃない、他人の人生を生きてるみたいなとこじゃないですか。はいはい、ああ、うん、まあとりあえず社会に溶け込んでうまくはやってる、まあうまくやってるように見える、はい、けど別にそれは強く自分が求めたものではなくて、なんとなくそう、まあどうせ自分の求めてるもの、理想なんて叶うはずないんだから、はい、とりあえずこんなところだろうみたいな、なんか会社に勤めれば社会人なれるしみたいな本当にやりたいこととかっていう感じではない。ただまあなんかこれを読んでいると、まあ僕はそのこれを身につければこうやって見られるよねとか、はい、これをこうやってやればこうやって見られるよねっていうのをマーケティングと称して売れるためだとか、はい、人って演じてるものだよねみたいなのでやりがちなんですけど、はい、そういう話じゃないですか。やっぱりなんか子供っぽい、薄っぺらく見えるんでしょうね、やっぱり書いてあったように、はい、っていうのはなんかちょっと感じています、はい。